そうそう。腹減ってる？よっしゃ来た。って感じで。いいね。上がってるって。この仕切りになってるやつと、これどっちがいい？仕切りにしようかな。焼肉もやるし。
止めなくていいか。はい。おお疲疲れれ様です。ああ。うまっ。うまっ。やばい、焦げる。はい。焦げるぞ。いや、なんかそのまま食ってて。そうか。で、いただきます。熱そうだね。うん。やばい、チーズだ。ししとういけるよ。これよ。これもらいますね。じゃあ。まあ、確かに。下端にやってすごい。あんま影響はない。